くしゃみの音量は声ではなく腹圧の問題だ。くしゃみが恥ずかしい。だったら腹筋ローラーだ。くしゃみの音量は声ではなく腹圧の問題だ。腹筋ローラーは入れる時に入れ、抜く時に抜く。腹圧のオンとオフを鍛える最強ツールになる。腹圧が整えば豪快なくしゃみも選べる豪快さに変えることができるんだよ。それを続けていれば腹直筋がお前にささやくだろう。任せろ。次のくしゃみの音量俺がプロデュースしとくわってな。懸垂1回もできないけどマッチョ藤田です。